どうも、こんにちは。ザワチャンネルです。いやー、先日もね、動画作りました。全国高校駅伝、都大路がいよいよ開幕。もうね、各高校ともね、現地入りしてですね、まあ、思想とかいろいろやってるとは思うんですけれども、今日は、もうこのいでたち見てわかるでしょ。はい。世羅高校の本番、区間オーダー予想だー。まあね、県予選も見て、しっかりともう、まあ、入ってますんでね。はい。もうこれもうほぼ確で決まっちゃうんじゃないかなという感じのオーダー組んでみました。いやもうね、そうできるんですよね。ああ、こうきでこうきでこうだなと。まあ、あとね、この岩本監督の方もですね、しっかり僕熟読しましたんでね。はい。熟読ガン見しましたんでね。もうこれはもう岩本監督がの考えてることはもう全て僕の頭の中に入ってると言っても過言ではないと。待ってますんで、まあ、しっかりと今日、区間オーダー予想やってみたいと思います。と、まあ、と言ってもやっぱりね、すいません、ほぼ県予選と一緒です。いや、もうあれが今できる最強のメンバーでしょ。はい。まあ、当然1区狙いますよ、吉田慶太選手。まあ、僕のね、インタビューでもトラックをね、回避というかね、だけど、いや、もう僕は駅伝に。もうチームのために駅伝一本に絞りますと。多分、やっぱ吉田選手の中でも、やっぱ今季のシーズン 5000m のベストね、遠藤選手の記録抜きたいっていう気持ち絶対あったと思うんですよ。で、あまりよくばね、その40分切りにね、挑んでみたいという気持ちもあったと思うんですけれども、やっぱ世羅高校キャプテンですから。で、多分、そういうことを山本監督に言ったら、まあ、お前がやりたいんなら俺は止めないと。トラックも狙っていいよ。多分言ったと思うんですけど、それをしてないっていうことはね、本当やっぱ、吉田選手の中で、このチームで3連覇したいっていうのがね、やっぱあったんだと思うんですよね。まあ、その思いを組んで、まあ、あと、お父さんもね、はい、一区区間賞取ってますんで、ぜひともその、親子高、区間賞ですか、達成したいという気持ちはね、強いと思います。まあ、しっかりと一区、吉田選手には頑張ってもらいたいなと思っております。そして、第2区は、前ガイチ。はい、しっかりと前が一覚えてください。前が一クォーター頑張ってもらいましょう。本当ね、肉向きなんですよね、前が一選手ね。身長も結構高くて、大きいスライドで走るんですけれども、まあ、だいぶね、ブレの方も少なくなってきて、本当昨年のね、井上裕之選手を思い起こさせるようなね、そういったタイプの選手なんで、しっかりとね、ここ走ってもらいたいなと思っております。そして第3回もグレ デビッド・グレ しかないですよね。はい。まあ、タイムもね、上がってきてます。しっかりとですね、まあ、今回確かに他のね、外国人勢も強いですから、留学生勢もね、はい、強いですけれども、しっかりとね、世羅高校、まあ、このグレ選手でトップに立っていないとっていうところやっぱありますんでね、頑張ってもらいたいなと思っております。で、ほんと今回のキーマンはやっぱり4区なんですよ。4区の長峰選手が、の走りでも決まってしまうと思うんですよね。まあ、去年は岩本監督、中島選手1区の走りを見て、あ、もう勝ったなと、勝利確信したとね、こちらの本でも言ってましたけれども、言ってましたので、今回はもう4区なんじゃないかなと。4区で世羅高校がどの位置にいるか、で、岩本監督分かってくると思うんですよね。だから長峰選手、本当ね、序盤、抑えて、後半、上げていけるね、レースをしてもらいたいなと思っております。そして第5区、もうね、ここはもう牧選手を持ってきますよ。はい。県予選としてね、牧選手に、まあスピードありますんで、牧選手もね。で、11月にね、しっかりとタイムも上げてきてますんでね、牧選手、これはしっかりと繋いでくれるんじゃないかなっていうところはありますね。はい。そして第6区が、まあ、登り立て選手か、まあ、尾辻選手。まあ、尾辻選手もね、先日の記録会でタイムガー上げてきたんで。このまた1ヶ月でね、岩本監督がその調子をどう判断してるかですよね。登り立て選手とね、尾辻選手をね。まあ、この辺、まあ、どっちかなって、ほんな、まあ、僕としてはね、やっぱりラブライバー、堀内選手にここに入ってほしいなっていうのはあったんですけど、やっぱり怪我でね、まあ、今回は、エントリーされなかったんでね。まあ、しかし、この悔しさをね、来年のね、大学での、はい、陸上生活にね、ぶつけてほしいなと思っております。そして、アンカー、もうこれはもうチーム全員が認めてますんで、もう梶山麟太郎、こいつしかいませんよと。はい。梶山選手にしっかりとね、頑張って。まあ、ほんとね、ラストのスプリントはありますんでね。
もしもトラック勝負になれば梶間選手抜けますよ、これ。はい、抜けてきますんでね。まあ、ほんと、今回、面白い。ほんとね、山本監督、今回のチームは、ほんと速さじゃなくて、強さを本当にね、この本で見てるんですよ。私が求めてるのは速さじゃないんですけど、強い駅伝チームなんだというね。はい。今回のね、選手ね、ほんと面白いんですよね。だから、ほんとね、速いだけじゃなくて、強さもね、合わせ持ったチームオーダーになってると思いますんでね。安田高校。まあ、タイムではね、やっぱ佐久長聖、倉敷、ね、いるとは思いますけれども、しっかりとですね、全員駅伝でですね、本当吉田啓太選手の力だけじゃないんですよ。ないんですよね。グレ選手の力だけじゃないんですよ。もう全員駅伝でね、しっかりと、優勝目指して、頑張ってもらいたいと思います。そして、あわよくば3連覇ですよね。はい。頑張ってもらいたいと思います。宮古路の当日はですね、私もすら道の駅に行きまして、こちらのね、はい、吉田選手の、横断幕と言いますか、これを貼ってもらってですね、セラの皆さんと一緒に応援したいと思っております。頑張れ、セラ高校、イエイ、ザワチャンネルでした。